はい、どうも、白熊先生です。今日お話したいのはですね、カラタエリカさんとですね、匂わせゲス不倫をしてですね、仕事のすべてをですね、一時失った俳優の東出昌大さんがですね、なんと新恋人ができたというニュースが入ってきました。ただですね、その方との付き合い方がなかなか問題あるということで、事務所も今ですね、大激怒しています。今回の動画はですね、それの詳細、そしてですね、この新恋人の正体っていうのは、実はですね、ライブ配信者、まあ、いわゆる生配信者だったりとか、あとはインフルエンサーをやっている方で、もっと言うと、カラタエリカさんとですね同じように匂わせ発言をですねたくさんですねまあいわゆるその SNS 上で行う匂わせ女子だったっていうことについてちょっといろいろと話を報じていきたいと思います。まずなんですけども、東出さんとアンさん、まあ妻のアンさん、元妻ですかね、アンさんとカラタエリカさんの不倫をさらっとだけ振り返っておきたいと思います。まあ、要は東出さんがアンさんと結婚していて、お子さんもいて、仲睦まじい家族像っていう感じだったんですけども、実はカラタエリカさんと、ずっと不倫をしていて、かつカラタエリカさんがまあいわゆる匂わせ発言を SNS 上でたくさんしていたってことですね。で、それがバレた結果、東出さんはアンさんと別れることになって、そして唐田さんとも別れることになりました。そして唐田さんは仕事の全てを失って、現在はほとんどですね、休業状態になっています。で、対して東出さんはですね、億単位の違約金が出たっていうふうに言われてるんですけども、まあ、現在はそれを事務所に肩代わりしてもらってですね、お仕事の方が順調にね、増えていってるっていう状態です。で、アンさんの方もですね、仕事復帰したっていう感じです。まあ、ただ、東出さんはアンさんの方にですね、養育費をですね、月1万くらいしか払ってないというニュースも出ていて、いろいろとですね、叩かれるですね、まあ、要因といいますか、そういうものはすごい多い方ってなってます。でですね、そんな東出さんが今回ですね、新たな彼女ができたんですね。それが誰かっていうと、20代後半の一般女性ということなんですね。外国人の父と日本人の母を持つ美女でですね、いわゆるその滝沢カレンさんですね、タレントさんのにですね、似てる、大卒の方っていう風に報じられています。でですね、この二人がですね、今付き合ってるんですけども、なかなかですね、付き合い方に問題があるなんていう風に言われてるんですね。まあ、いわゆる東出さんがですね、この女性の方にべったりとですね、しちゃってるみたいで、要はベタボレみたいでして、家にですね、ずっと何日も通い詰めたりだったりとか、もっと言うとですね、ロケ先、広島の方でですね、どうやらその撮影のロケがあったみたいなんですけども、そこのホテルにですね、女性をわざわざ呼び出す、要はね、自分の仕事先にね、東京からわざわざ広島まで連れて行ったりとかしていってるっていう感じみたいなんですね。で、そういった部分に関してですね、文春さんの方にバッチリ取られてしまって、かつですね、それを知った事務所がですね、今大激怒していてですね、文春さんからの取材に対してですね、誠に不見識な、行動であると言わざるを得ませんという風に、まあ、かなりですね、ブチ切れコメントを出しているっていう感じですね。まあ、おそらくですけども、事務所からするとね、去年の不倫騒動でですね、4本の CM 契約がなくなってしまって、先ほども言いましたけど、億単位の違約金をですね、事務所が肩代わりしたわけじゃないですか。ね。まあ、だからこそ、お前ちょっとしばらくおとなしくしてろよとね、そういう感じだったのかもしれませんね。にもかかわらず、たった1年くらいしか経ってないのに、こういったことをまたしでかしてしまうから、事務所としてもかなりおかん無理っていうことなのかもしれません。はい。でですね、こっからが大事なところなんですけども、このですね、女性の正体っていうのが、実はね、カラタエリカさんと同じく、匂わせ女子だったっていうことがですね、分かったんですね。はい。じゃあこれどういうことなのか、話していきます。まずなんですけども、この新恋人っていうのは、一般人というふうに報じられてるんですけども、実はですね、これインターネット上ではちょっとした有名人だったみたいなんですね。はい。というのは何かっていうと、この女性っていうのはですね、いわゆるその投げ銭配信アプリってあるじゃないですか。17ライブとかですね、ポコチャーとかね、最近よく CM とかになってますよね。でですね、活動していたですね、いわゆるそのインスタグラムでも結構なですね、フォロワー数を持っている、まあ、いわゆるその、インフルエンサーっていうんですかね、インフルエンサー兼な、そのライブ配信者、通称ライバーっていうね、感じの人でですね、そういったですね、その生配信者の人がですね、たくさんね、所属しているタレント事務所にもですね、所属していたみたいなんですね。はい。まあ、だから、いわゆるそのネット上では結構有名な美人さんだったっていう感じみたいですね。うん。でですね、この方が、まあ、いわゆる実は東出さんと匂わせ行為をですね、していたっていう感じみたいなんですね。うん。はい。まあ、例えばなんですけども、これ6月くらいのですね、話なんですけども、この女性の方はですね、自分のですね、インスタグラムのストーリーにですね、いわゆるその東出さんとのですね、写真を複数回公開してですね、知り合いの間ではすぐに話題になっちゃったっていう感じみたいですね。あとは、その東出さんだってことは明かさずにですね、長電話をしたみたいなことを嬉しそうにですね、ネット上でね、報告したりだったりとか、まあ、いわゆるこう、匂わせ行為をね、やっぱり結構していたっていう感じみたいなんですね。で、さっきも言いましたけど、この方はインフルエンサーなんで、まあ、結構な有名人なんですよ。ネット上ではですよ。うん。そんな方がですね、匂わせ行為をしているってこともあって、割とですね、そのね、界隈の中ではですね、話題になっていたっていうね、感じみたいですね。はい。でですね、
じゃあ今回ですね、この東出さんとこの女性のことが報道して、されてしまって、要はバレたわけじゃないですか。そしたらこの女性が何をしたかっていうと、まあこれあるあるなんですけども、証拠隠滅ですよね。証拠隠滅。はい。まあこの匂わせ女子、まあこの唐田エリカさんもそうだったんですけども、こういったことがバレた時に何をするかっていうとですね、まずは SNS にですね、鍵をかけてですね、はい、誰にも見えないようにして、なんだったらアカウント自体を削除しちゃうみたいなね、これあるあるの方、ね、パターンじゃないですか。だから実際問題はこの女性もですね、すぐさまですね、SNS の投稿を削除したり鍵をかけたりとかしてですね、まあ、なんとかですねバレないようにしたっていう感じみたいですね。うん。まあ、ただやはりね、以前からね、さっきも言いましたけど、インフルエンサーとしてある程度のフォロワー数を持っていたってこともあって、彼女が匂わせ行為をですね SNS でしていたことを見ていた人たくさんいたみたいなんですよね。はい。まあ、だからまあね、結局バレてしまいましたよと、後の祭りだったねというわけなんですね。はい。じゃあこっから何が言えるのかって話なんですけども、なんか東出さんでまた同じ間違いしてねえかっていう気はしますよね。うん。まあ、もちろん東出さんは現在フリーね、いわゆるその独身ですから、まあ、誰と付き合うと自由ですけども、結局こういう風に匂わせ系をするようなね、まあ、ちょっと嫌な言い方をしてしまう地雷系女子っていうんですかね、うん、付き合ったりとかすると、ちょっとこれね、後々まずいことにね、発展したりするんじゃないのみたいなね、そういう地雷系の女子と一人をですね、つい好きになってしまうみたいな、そういう性分なのかもしれないですね、もしかしたら東出さんは。うん。まあ、でも実際そういうね、方って女性でもいらっしゃるじゃないですか。ね、その付き合う人付き合う人ですね、なんか妙ちきりんな男と付き合って、まあ、いろいろとね、迷惑かけられて不幸になるみたいな女性っているじゃないですか。うん。にもかかわらず、結局別れてまた付き合うときはまた変な男と付き合っちゃうみたいなね。そういう人って全然世の中に一定数いたりとかしますよね。うん。まあ、だから今回その東出さんもですね、まさにそういった女子じゃないですけども、うん。ね、いわゆる踏んじゃ危ないようなですね、地雷系女子ばっかりにバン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 ですね、つい手を出してしまうような、まあそういった特性を持ってるね、男性なのかもしれないっていう感じですよね。うん。まあでもやっぱりね、その、うん、なんていうのかな、その東出さん自体がね、なんか、うん。ね、すごいですね。やっぱりモテる方ですし、まあ女性なんていくらでも寄ってくるわけじゃないですか、ぶっちゃけね。まあ実際問題ね、あの不倫騒動とかでいろいろイメージが落ちてるとはいえ、言っても東出さんって、まあ言ってみたら高給取りだし、チヤホヤされる仕事してるし、何よりとんでもないイケメン高身長なわけですから、まあ一般的にはもう女性に絶対不自由しないと思うんですよね。ってなった時に、不自由しないからこそ誰を選ぶかって大事なのかもしれないですね。うん。あまたの女性が寄ってきちゃうわけですからね。だって、たくさんの女性が寄ってきて、その中から好きな女性を選べるみたいな状況なわけですから、ってなると当然ね、たくさんの女性が寄ってくるってことはやばい女性も、それはね、中にはポコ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 入ってるわけじゃないですか。うん。にもかかわらずそれにまんまとバクッと手を出しちゃうとねっていう話なわけですよ。まあもちろんね、あの東出さん自身の見る目がないって問題もありますけど、でもやっぱり環境的にそういう状態なわけだから、なんかもっとね、いろんなことを自覚した方がいいかなって思いますよね。うん。確か去年ね、なんかその、不倫がバレた時にですよ、謝罪会見とかでなんか女性のレポーターとかにね、もう周りにがっつり囲まれてバンバン攻められてる時の東出さん見てた時に、うわーなんかちょっとでもかわいそうだなーなんて僕も一瞬思っちゃったりしたんですけど、でもなんか同じようなこういうことを繰り返してると、いや、あの謝罪会見は何だったんだろうなみたいなね、あそこでバッツリね、そのいろんなね、女性リポーターたちに詰められてたこととか忘れちゃったのかなみたいに、まあそんな風に思っちゃいましたね。はい。まあだからなんでしょうね、人はそう簡単に変わらないってことなのかもしれないですね。というわけですね、今日はこの辺でやります。この時点でちょっとも共感してくださった方、よかったら高評価、チャンネル登録、コメントありましたら、ぜひよろしくお願いします。どうもありがとうございました。